大垣にちょっと回して、すっかり寝とった。やべえやべえやべえ。実はこの乗り換え結構ギリギリなんで、うん、とりあえずパッと出とか。塾みたいとこやって12分に出るらしいからちょっと急ぎで、でチケットをなんか売り場で養老鉄道の養老鉄道やな、サビの鉄道の駅でも買えるらしいんですけど、このライブパックってアプリでもう買えるみたいで、乗り換え時間がギリギリなんで、もうこれがちっちゃく来ました。どこで、ワイチケットで買い方はね、履歴が多分どっかの隅っこに流れてると思いますけど、これでとりあえず履歴を開始すると、これでもう OK らしいです。でこれもなんか入っていいのかな。あ、すみません、鶴見鉄道のやつ買いたいんですが、うん、大垣駅はもうこれを見せればいいみたいです。あ、そっか、桜の時期だからね。便利やな、この後です。で、よいしょ、サロン広告の案内も出てましたね。ということで、そう、時間が違う、あ、これか。お、すごい感じ。どれだけお待ちですか。あ、これじゃないですか。ありがとうございます。はい。はい、おー、すげえ。はい、だ。運賃乗車券整理券は垂水駅の係員にお渡しください。ご乗車ありがとうございました。はぁ、着いた垂水駅。とりあえず先にくぐっちゃうか。隣のレース。ああ、テーブルですね。あ、こっちはクロス。あ、カルフィンですね。です。この辺りだとユースポットもあるんだ。すごい。いっぱいだ。線路自体は奥にも続いてんだ。あれ？あの奥にあるの？混んでるから止まれねえ。なるね、ターミナルね。ありがとうございます。はい、すみません、ありがとうございます。わかりました、お疲れ様で1060円だよ。へぇー、すごい。へぇー、リモート扱いなのもやってんだ。300円。あー、いや、着いたけど、いや、桜もいっぱいですね、ってことなんでしょ。ここら辺じゃないよね。途中もすごく桜綺麗でしたけど、
なんか十分見どころになりそうな桜綺麗なところいっぱいありましたけど、ここじゃないんですよね。ここから先どっかに、いやもうここでも十分桜綺麗ですね。こんなのどこまで出てるかな、これね、個人でプレゼン、それで薄摘桜ってことで、これはここら辺に咲いてる桜ではないらしいんですよ。別途ね、そういう桜があるらしいんで、これは春に並木のままで、ちなみにこれ二条編成ですけど、一応貫通扉ありますけど、特に貫通ソロとかつけ取るわけではないんで、車両間の行きはできないようになってるんですね。引き場とかドレンガで連合のやつかな。大垣行きになるこれは二条編成大垣行きになるのかな。すごいな。なるほど。沿道は一つしかできないで、どうであれなんですね。で、どうすごい人だったけど、あとメインとしては、結構、この、元巣まで来る人と、元巣じゃない、垂水まで来る人と、どこだっけ、モレラ岐阜か、モレラ岐阜と、元巣駅。あの辺りでこう3等分するような感じかなって感じでしたね。まあ、でも途中からまた乗ってきて、この、垂水駅まで来る方もいるので、やっぱ結構人数としては多いですね。普段は多分無人駅なのかな、あれですけど、今日は何してこの臨時で運行してるんで、この列車も多分臨時運行みたいですね。うん。で、早速、薄摘み湖、あ、散歩マップとかあるやん。そう、こんな感じで桜ダイヤって言って、この桜に合わせて、時刻表とかも全部、ダイヤも踏まえてるみたいなんで、で、臨時の列車もあるって感じですね。で、こんなとこにあるじゃん。すごい、野田らして、置いてくれてある。時刻表もちょっと預かってましょう。こんな感じで、見えるかな。片道930円なんだね。垂水から大垣まで。ですから、まあ、往復すると、普通に行くと往復1860円。まあ、これが、1600円でね、とりあえず往復戻っちゃえる、フリーキップでね、行けますんでね。勝ちも飛んで、じゃあ、半袖にしといてよかったな。全然、半袖で OK だ。で、これね、ネオタミ薄摘み桜ってことね。この辺りネオっていう地区なんですよね。ね、過去に来たことあるのあるんだよ。赤色の車両は途中もちょっとで切り離して過去に入る。なるほどな。そういうことか。前のこっちは大垣まで行くけど、こっちは元巣止まりなんですね。なので、この案内もよう見てみると、元巣駅にこっちはなってますもんね。なるほどな。よく。一応細かく書いてあるんよ。へぇー。あれいいや。ちょうどここで。見たらいいや。沿線マップ、この辺りとかまた後々、取り直してやつを出しとこうかな。例えばこの垂水の先まで来たんで、ここから先ちょっと行くとこの、薄摘み桜っていうのがあるらしいんで、こっちの方に向かって歩いていこうと思います。今20分も歩けば行けそうだし。よ、こんな感じで、音声ナビとか結構いろいろとやっておる。この、見えてるかな。やっぱりいろんなね、プラネがありますけど、なんかどっかって書いてあるけど、実際本当にでかいらしいです。あのね、本物は見たことねえんだよな。前までは行ったことあるんだ。よいしょ。